水が汚いでしょうね、きっと。あ、穴があるわ。ケツの穴よ。ケツの穴、ケツの穴よ。確か、エムコこっちよ。ケツの、エムコのケツの穴あったわな。あ、ほんと？入りましょう。潜るわ。あ、ほんとよ、ケツの穴。え？え？鉄の鳥だ。え？え、でもさっき買うときやったわよ、私たち。あ、これ？それクレジットカードよ。あ、え？え、なに？あ、デミゴミが入ったわ。ほら、なんか、ほんと？ね、育ててるわ。なんか、何この赤ちゃんのやつ。あ、この赤子たちも育てて、あの変態の大きいのになってるのかしら。そうかもしれないよね。うわー、なんだこれ。え、なに？なんかの、あ、何？るかもしれないよね。うわー、なんだこれ。え、なに？なんだ、あ、東京タワーみたいなのあったわよ。なってるわね。なに？あ、なに？この東京タワーみたいなの。いいボタンで開けれるわよ。これで使ってんじゃないの？開けれるわ。あ、レポ。なに？何がいるの？えい！エムコの、エムコの隠し子よ。さらわれた子供がいるじゃない。え、あ、え、しっ、え、え、これ私が触ってるの、これ。え、どこ触ってるの？触ってるわよ。ちょっとやらしいわ。ちょっとエム子の子供触ってもいいのこれ。ちょっとやめろ、ちょっと私の、私のよ。あ、殴れるの。何やってんのこれ。痛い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 。え、これ死んでんのこれ。あ、ちょちょちょ、あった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 エム子、自分の息子助ける気ないわね。何これ、ドラゴンボールになってんじゃない。なんで私がエム子の子供抱いてんのよ。燃えてる差がね。もう一回浴びる。大丈夫なのかしら？え、これ、え、ど、死んでるの？これ。反応ないわよね。頭強く打ってるわね。血が出てるとか。そうね。なんか私、心配よ。おもちゃ完成させてないのに、完成したおもちゃ持ってるわ、なんか。これ見えてるの？偽物には。偽物ね。M 子がお父さんなのに、なんかレプコがお父さんって。ちょっとレプコ、私の息子よ。めっちゃなんか主人公変わってるわよ、これ。これ火で起こせるんじゃないこれ。どうなのかしら。なんか BGM が鳴り始めたわ。痛い痛い。あ、ごめんなさい。あ、ちょちょちょ。あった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 。熱いよ。レプコ体力大丈夫なのこれ。あ、つけてるわ。燃えながらも。死んだらごめんなさい。謎の BGM 流れ始めたわ。え、なになになに、なんか BGM がずっと流れてる私。え、なに、ニューサンプルレクレッド。なんかレッコあれ変で、え、あ、なんかサンプルの人間を入れろってこと。あ、じゃあ私入るわよ。あ、OK よ、お願いよ。え、でもこれ入れないわよ、ここから。ニューサンプル息子を生き返らせるために生贄がいるんじゃない。あ、あ、じゃあ死体がいるってことね。そうね、これいるわね、これ。さっきの死体たち持ってこようかしら。あ、ファーがあるわ。あ、ほんとよ。必要にこの女の子押すわね。メガンクロスっていうのね。ビデオテープ名前のせいでも怖いわ。あ、またファーあるわ。またファーあるわね。ファーからファーね。ダディーデッド、ダディーズデッド。お父さんたち死んだみたいな。死んだ。これお父さん嫌だ、嫌ね。なんか埋め込まれてるわ。タバコ？あ、ボールペンね。いやらしい殺され方しちゃうわ、ね。すごいわね。どうしたらいいのかしらこれ。あ、これね、これさっきこれトシコ殴って私たち、うん、爆発したのよ。そうなのよ。殴っちゃダメよ、エムコ。あ、ダメよ、エムコ。一番さんにいるんだ。息子殺さん。うわあ。いい花火ね。え、ちょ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 、トシコ行ってごらん、トシコ行ってごらん、なんかあるわよ。めちゃくちゃ私だけ飛んじゃったわ。トシコの汚いパンツが見えた。汚いって何よ。若干ね、拭いてないからあのパンツ汚れてるわよ、もうちょっと汚れてたわね。あ、いるわ。こいつら持っていきましょう、ちょっと。まだいるわよ。ほんとだ、まだいるわね。持っててみる。これちょっと生贄にしましょう。了解よ。場所が分かんなくなっちゃったわ。こっちよ、確か。あ、行くわ行くわ。そこよ。入るのかしら。でもよく考えたらこの原住民の汚い血を子供入れたくないよね。そうよね。あ、入らないわね。入らないのね。ダメ。サイズが合わないんじゃない、これ。やっぱ子供用じゃない、やっぱり。子供を入れないといけないと。あ、ちょ待って、人形じゃない。人形はかけないのかしら。なんかバカしょ。壊れたおもちゃとか、この管的にやっぱ血がいるから、うん、人形じゃダメなんじゃない。そうだね、息子撃ってみて、銃で。あ、オッケーよ。
そのダメージね。死んだ死んでんのよ。もう死んでんのよ、あれ。多分。あ、そっか。じゃあどんなに打ち込んでも意味がないってことね。蘇らせないといけないってことよね。こっちは開かないのかしら。こっちかな。あ、開くわよ。よし、開いたわ。うわぁ。こっちね。しょっぱなからこれ。手がかりないわね。すごいわね。こっちかな。あ、こっちよ。了解よ。なにこの部屋。あ、なんだ。あ。なんかすっげえ嫌な感じする私これ。ひろくん、なにこれ。ちょっとで、これ。なんか、ちょっとこれ、寝た方がいいんじゃない？大丈夫？これやばいかもしれない。寝る場所あるのこれ。あるわよ、こっちよ。あ、一回セーブしましょう。これなんか嫌な予感するわよね、めちゃくちゃ。めちゃここで寝れるのよね。ほんとだ。セーブになるのこれ。わかんないよ。まあ、すごいところに寝るわね。でも私ずっと不眠不休で動いてたじゃない？確かに。そうねー。こんなとこで寝れないけどね、普通リアルだったら。あ、パーあるわよ。パー。取った？どこにある？なんかダディが怒ってるわ。待って待って、これ足跡あるわよ、これ子供の。ほら。本当だ、ダディ怒ってる。ご飯食べる。あ、ほんとだ。これ子供の足跡ね。あ、なるほど。足跡があるから、これ続いてるわよね、きっと。私銃に切り替えるわ。ちょっと怖いわね。了解よ。続いてるわね。ここで途切れたわ。待って、上？違うわね。え、でも明らかに怪しい、この空間。絶対ボスよ。絶対ボスよ、これ。なんかボスっぽいわね、これ。こんな広い空間、ちょっと。何？また足跡がすごいわ。え、これ落ちるんじゃない？あ、落ちないわね。落ちるね。でもすごい、洞窟内くり抜いて作ったのよ、この研究所。ほんとね。この研究所作られてんのよ。まあ、何もいないじゃない。あ、まあ、なんかいる。中にこの建物を作ったってことよね。え、なんかすごいちっちゃいよ。え、何こいつ。え、なんか、あの少女じゃない？手がかりの。あ、M子ムービー入ったわ。入ったわね。ね、白紙の顔してる。レプコな、ほんとよ、急にドラマに入っちゃったね。急に M 子、白紙の演技になったわ。何してんの、M 子。コンビニ周りでタブロしてるヤンキーよ。どうしたの？ M 子、まさかロリなの？え、M 子。お前誰だ？原住民化してるわ、この女。え？ブーン。また？お前、頭おかしいのか、こいつ。痛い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 。いや、このガキに突っ込もうと思ったのよ。え、何？何指差してるの？なんか、お前死ねみたいな。いや、ハゲって言ってるわ。お前ハゲって言ってる。なんか、様子変よ。あ、様子変ね。どうしたの？え？どうしたの？え？何？えうわぁやばいやばいやばい、出てきてる。うわぁ来てる、こっち。うわぁタイラント、やばい、銃よ、みんな限界じゃない、やばいわよ、これは。トシコ、これ物件はダメよ、危なすぎる。あ、了解よ了解よ、私の銃で。わぁやばいわよ、範囲広すぎる。やばいわやばいわやばいわよ。あと何か何か知らないか何か知らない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 か銃強いわ。何何、あの少女はどうなったの。あ、少女いるわ、ここに。大きくなってない、なんか少女。え、何なんか、ん、え、いらんわ、これ。いらんわじゃないわよ。いらんわ。え、この子、口どうすんのこれ。え、あ、この子はあれよ。あそこ、さっきのこのところ連れて行けばいいんじゃないの。あー、なるほどな。なるほど。なるほど。あ、こいつ気にしちゃいましょう。じゃ行きましょう。そうね、そうね。おとりにしましょう。そうしましょう。あ、私なんかあの、酸素ボンベをつけてるから少女の体が見えないのよ。これ待て待て、脱ぎなさいよ。これコロコロし、なんかなんかあの子の部位がコロコロしてるわ、なんかここ。行きましょう行きましょう行きましょう。これ今持ってるんだよね、私。持ってるわよ、大丈夫よ。持ってるのよね。いや、どうなるのかしら。アーマーってよかったわ。なんかものすごい勢いでアーマー削られたわよ、うん、あの変異体の一番硬いやつが。めちゃくちゃ強かったよね。やるわね、あの少女。やるわね。あれが大量発射、あれが地上にたくさん置いたらやばいわよ。よいしょよいしょ。私の息子、よみがらせろ。助けましょう。この少女と交換よ。
そうね、M 子、さっき私がムービー見て、うん、M 子がムービー見たから、今度トシコに入れてもらいましょう。じゃあ、いいの？じゃあ入れるわよ。入る？それ、入る？あ、入るわ、入れるわよ。いいよ、いいよ、いいよ。OK やん。よいしょっと。さあ、お取りになりなさい。ね、あ、こっちがめぐるわよ、血がめぐるわよ。あれ？あれ？ダメね。外れ？なんか落ちたよ。ライブサンプル。サハラ。何？生きてなきゃダメなんじゃない？ライブ。ああ、死んじゃったからダメなのね。ダメってことじゃない。でもファーがあるわよ、サハラっていう。ファーが、ね、何どこ通れるの？どこ行けるの？あ、ここかしら？そっかしら？ここかしら？どう？どうしたらいいんだろう。あ、ここね。ピピって言ったわよ。あ、通れるわ。これ行けるわね。スイカ、スイカなの？わからない。あ、これバカだ。あ、危ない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 。なるほどね。危ないわよ。わかんない。確かそう言って何やってんの？気をつけてちょうだい。危ないわ。私たち爆弾大好きかしら。そうよ。やばい。この上何なの？何ここ、あの少女は大体何だったの？結局何だったのかしらね。いけないわ。でも洞窟あるわよ、ここ。何？結構狭いわね。レポ来てる？来てるわよ、来てるわね、大丈夫よ。え、何があったの？え、また洞窟？開けれないの？硬いわ。硬いわ。しかもあれね、これあのピッケルね。あ、ピッケルね。ピッケルの登場よ。あ、ミスター。危ない。落ちかけた。ミスターまずいわよ。よいしょ。よいしょ。やっかいしょ、1。やっかいしょ。あ、降りるわよ。やっかいしょ。やっかいしょ。降りたわ。オッケーよー。よいしょ。これの、あれね、入らなきゃダメね。なるほどね、オッケー。潜りましょう。こっちね。何なのこちら。こっちね。よいしょ。みんなあのボンベ大丈夫かしら、ちゃんと。あ、大丈夫よ。ボンベも補充しとかないとやばいわよ。あ、私もギリギリだったわ、ボンベ。あと半分ちょっとかしら。私半分もないわ。え、トシコそれまずいやつよ。え、嘘。大丈夫かしらね。大丈夫かしらね。言いましょう。着いたら補充しておきましょう。また忘れないように。了解了解よ。あ、大丈夫そうね。あ、ちょっと私ちょっと体力まずいわ。これあ、またなんか死ぬかも。ちょっと待ってちょうだい。私死ぬかも。ちょっと待って溺れるかも。あ、でも溺れてしまった、ごめんなさーい。ちょっと確か切れたわー。あー、よかったわ。新しいところね、すいません。いや、この扉見てやりたかったことあるのよ。何？どうしたの？見てなさい、よく来たわ。でここの扉の奥に私のボスがいるんだけれど、まず私を倒してからにしてきなさい。了解よ。何のためらいもなかったわよ。何のためらいもなかったわ。間はね、こういう仕事が引っ張ったわよね。そうね、なんかこの先行きたかったら倒してきなさいみたいな。そう、絶対倒されるのよね、ああいうのって。あ、これ何、こうしたらこれなんか死体がめちゃくちゃあるじゃない。これ怖いわね。これどうなってるの？これもピッケルかしら、どうなってんの？ん、あ、そっちね。いや、わかんないけど一応。あー、すごいわ、死体がわんさかあるわよ。あ、下なんか光ってない？あれ光ってるわね。ここに紐があるわ。あ、ほんと ね。危ない、落ちかけてたわ。大丈夫、確か落ちても大丈夫よ。シューン。お、何ここ、何、よいしょ。また潜るのこれ。いや、そんな感じはなさそうよ。なんか浅瀬というか、なんもないわね。何かしら、何これ、なんもないわよ。私なんか泳ぐ速度がめっちゃ速くなったんだけど、何これ。死んで身軽になったのかしら。ずーってなんかなったわよ。なんもないわね。なんもないってこともなさそうだけど、なんもないわよ。そうね、何もないわね、本当に。戻って見てみましょう。なんかあの、さっき穴あったのよ。上の方に。え、あれ、これ私の方向来れるかしら。あ、なんか、あるわね。あ、これ M 子？これ。どこ？これ私よ。あ、M 子ね。何？なんかあるの？なんか続いてたわよね。柵みたいなあるわね。どれ。あ、これ周りになんか暗くて、なんか
暗すぎて何も見えないわ。あ、建造物みたいなってことね、これ。深いわね。あ、でもただ何もないわね。上の方に穴あったわよ。穴見に行きましょう。あ、どこだったかな。こちゃん。あ、あったね。よし。よいしょ。よいしょ。よいしょ。あら、もう投資庫の股が。すごいでしょ。すごいよね。白いパンツ。無駄に処理しないわよ。処理しなさいよ。はみ出てるわよ。女子力低いやん、たそれ。いや、あの、もうこういうサバイバルの時は私ね、もう無駄に処理はしないのよ。よいしょ。ここ？ここね。どこ？なんか、おいそうよね。何それ？ゴミ箱、ね、ゴミ箱よ。なんでゴミ箱なんだよ。100均のゴミ箱ね、見た感じ。この先に、ね。そうね。ここは壊せないのね。また水よ、これなんかまた。なーに？もう水ばっかり。水ばっかよ。水攻めー。あ、穴があるわ。なに？通路よ、これ。なんかまた。わーお。謎の穴が。え？どこに続いてるのかしら。わかんない、狭いわ。え？あ！あ！どうしたの？また研究施設。あら、また研究施設ね。また研究施設ね。首が置いてあるわよ。ちょっと。何これ。さあ行くわよ。ああ、倒れちゃったわ。ごめんなさい。やば、気持ち悪い。やばい。何これ。飛び散ってる。やば、これ。実験の集大成がこれね。すごいわね。ちょっといろいろ買っとくわ。そうね、あの飲み物とかちゃんと飲んでとかね。そうよね。スナックとかも買っときたいわ。暗いわね、にしても。何もないわね。ここ水飲めるわね、ここで。よいしょ。飲みましょう。飲みましょう。HDMI だ。HDMI ね。わ、これなんだっけ、このドリルで、ドリルで。あ、インパクトよ。あら、かわいそうに。インパクトに刺されてるわ。ワイヤーなぁ。まだ奥あるわね。奥行きましょう。行きましょう。わぁ。ライトね。取れない。任せなさい。これ岩がすごい砕けついてるけど大丈夫かしら、これ。ダメね。取れないわ。下に繋がってるわ。何なのかしら。深いわね、これ。てか戻れなくないこれ、だいぶ。もう無理よね。もう戻れないわよ。後戻りできないわよ。エレベーターよ。あ、乗りましょう。起動してるってすごいわよね、エレベーターが。ピッコ。あ、私だ、これ。あ、これ、カード、キーカード、ゴールドね。何この中でヘッとか振ったら、きつい。ダメよ。ダメよ、こんなとこで。出るわ。出そうよ。しかも火つけてるし。いや、バカ大爆発するはずよ。気をつけてちょうだい。この状況でも遊ぶ。そうよ。最後のダンスね。うん、あ、開いたわ。何？あ、すごい。何これ？雪山、私たちがいたところね。ガラス張り怖いわね。ね、すごい。わあ、すごいわ。私たちの拠点見えるものがあって。そうよね。うん、あ、旗がある、旗があるわよ。え、すごい、なんかここの部屋。なに？あ、なんだこれ。え、なにこれ？空飛んでんの？なんかあるわよ。なんだこれや。ん？なにこれ？ま、待って。なに？アクティベート。あ、これ飛行機のあれじゃない？そうね。なんか飛行機を何すんのこれ？あれ？え、写真かなんか撮ったわよ。ここにもなんかあるわよ。本当だ。エマージェンシーシャットダウン。シャットダウン。この装置を消すか。あ、この装置を消すか、この飛行機を落とすか。え？え、これって私たちが乗ってた飛行機？いやー、違うんじゃないかしら。生贄を用意するための飛行機じゃないか。ああ、なるほどね。なるほどね。どうする？じゃあ私たちは別の人の生贄になるためにわざと墜落させられたと。墜落させー、どんだけだから、これはもう二の舞。
今度私たちが復讐にするってことよね、かどうか選べるってことね。私たちがまた次の犠牲者を出すか、それとも M 子の子供を諦めてもうこの装置を壊すか、うん、M 子あなたが決めなさい。諦めなさいよ M 子子供。いいわよ、私の子供もあれ頭打っても外傷多いし。いよいこのみんな絶対こんな親になったらダメよ。ダメよ、助からないわ。じゃあ M 子あなたが責任を持ってシャットダウンをしなさいじゃん。そうね、飾るさい、いいわ、飾るわよ、飾ってちょうだい。いいわ、押してちょうだい。あ、みんな押してちょうだい。あ、みんなが押すのね。みんなが押すのね。押してるわよ。あ、3人押したわ。じゃあ何どうなるの。なるこれすごいね。うん、M 子の息子を犠牲にするわよ。シャットダウンするわよ。さあポチッとな。あ、ちょうどダンボールが邪魔な具合にあるわね。あれ止まるのこの木はちゃんと。あ、あら、あ、止まったわ。何これ。ああ。すごい装置ね。Windows シャットダウンよ。って思ったよ、そのなんだろう、原住民とかのなんかそういうなんか結構古い時代の話かと思ったら。うん、そうよね、全然現代じゃない。そうね。ここ開いたわよ。あ、何これ、ね。これで出てるの？今完全にエコドア閉まってから入ってきたけどねえ、すり抜けてきたわね。え、何ゴールドカード、えピピッつって今カード払いが流行ってるものね。え、これドビドビエレベーターのエレベーターのスイッチじゃない、これエレベーターよね。え、どこに降りてるのこれ。これでも何やってる、これ爆弾よ、これ爆弾よ、真珠よ、真珠よ、これもう真珠よ。やばいわ、やばいわ。なに真珠する？嘘よ、嘘よ。開いたわ。なになにこれ。待って、なんか重くなったわ。重くなった、急になったわね。え？え？ちょっとライター持っていくわ。また新しい道があるわよ。行きましょう。行きましょう。行くわよ。まだあるの？そうはね。何かしらね。何かしらね。なんか何かしら、何かしら。紐が。あ、待って、押さないで。押さない。危な、危な。あ、危ないわ、危ないわ。危な、押されかけたわ。この高さから落ちたら明らかに死ぬわね。死ぬわよ。そうね。すごいわね、でもこれ。え？あ、これ泳げってことね、これ。みんなボンベ大丈夫かしら？行くわよ。了解、大丈夫よ。どっちこれ？どっち行く？これ右左あるわよ。なんか右あるわね。私右行ってみようかしら、じゃあ。了解よ。あ、右行き止まりだわ。オッケーよ。左行きましょうか。確か大丈夫？なんか迷ってない？大丈夫よ。大丈夫？今あれしてたのよ。ご飯食べてたわ。ご飯食べてた？了解よ。あ、そういえばお腹やばいわ、私も。そういえばマックスにしとかないと。私も食べるわ。了解よ。よいしょ、よいしょ。よいしょ。施設から出てどこ行ってんのかしらね、これ。あれ、またなんか何なのかしら。またなんか下あるわ。え、何これ。何これ。行ってみようかしら。じゃ、行こうかしら。了解、了解よ。シューンよ。結構深いわこれ。深いわね。またなんか装置が。あれでも鍵かかってるよこれ。え、なんか俺石ある？私石が、あれ、なんか鍵かかってるわ。あれ本当よ。何これ、石あるわよ。鍵かかってるわね本当に。なにこのなんかポケモンでいうなんか海洋ガとグラードが出てきそうね。ポケモン知ってる人は伝わるねだね。そうよ。ダイナマイトあるわよこれ。あれじゃない、なんか上に行ってなんかするのかしらこれ。なんなのかしら。上なんか通路あったわよ。あ、ちょ、上の通路じゃ行ってみようかしら。とりあえず今の時点ではいけないわねこれ。そうね。ダイナマイトあるわね。ここから登んなきゃダメねこれ。でもよいしょ、よいしょ。すごい
すごい、なんだろう、このすごいわね、くこう施設作った人やばくない？ちょっとあのそうよね、カイジのなんか地下のシェルターよりやばいわよ。わかるかしら、伝わるかしら、これ作り、あの地下労働施設よね、地下労働施設よりやばいわよこれ。ここね、こっちね、よそうよそうよ、ものすごい人数じゃないと作れないよこれ。あ、これ外そう、寒いわね、行きましょう、行きましょう。M子の、M子持って動いても可愛かったわ。あ、本当、うん、ありがとう。あれこれ、あ、これダイナマイト使えってことね、これ。そうね、もう投げてるわ。ナイスやん、お願いするわ。あ、出て、寒くてなんかダメージ受けた私。あ、わーお、わー、重いわね。あ、外で、外よこれ。え、なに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 、あ、外よ、戻ってきたわ。雪山ね、雪山よ。お、あれ、なんかムービー入ったわ。え、なに、飛行機、あの飛行機誰が乗ってるのかしら、みんなが乗ってるの、いっぱい人が乗ってるの、いっぱい乗ってるよ。あれを落とさないで、うんうん、私たちは息子を諦めたのよ。そうね、息子ちゃんごめんなさい、あんたのおかげでみんなが助かったわ。さよならよ、私の愛する息子。え、息子、風に、 M 子の息子だから別に私たちどうでもいいんだけど。そうね、一応燃やしとくわ、なかったことにしましょう。ああ、俺その年で反抗期だったのよ、ちょうどいいわ。みんなこの親になっちゃダメよ。そうよ、悲しいわ、灰になっちゃった。その後だいぶあっさりしてるわね。でもなんか寒くなってきたわね、なんか。そうよね、家に帰りましょうか。悲しんでる暇もないわ、家に帰りましょう。帰りましょう、さよね。